面白い食感だな。卵大好き。完成。コカトリスの三色鶏そぼろ丼だ。オクラは新しいのを切って。いい香り。ご飯に鶏そぼろ、オクラ、卵をのせて。完成。コカトリスの三色鶏そぼろ丼だ。
おかわりだ。肉を多めにしろ。スイはお肉と